呉市で高齢女性がマダニを媒介とする感染症で死亡したことが分かりました。発症前に農作業をしていたということです。県と呉市によると、マダニを媒介とする重症熱性血小板減少症候群で死亡したのは、呉市内に住む90代の女性です。今月14日に発熱や全身の倦怠感を訴えて入院し、19日に死亡しました。農作業中に刺された可能性が高いということです。県内では今年8人の感染を確認。死亡したのは初めてです。県と呉市は農作業や登山の際に長袖長ズボンなどで皮膚の露出を少なくするよう呼びかけています。